降りないんですか？降りました？入ってるよ、さっちゃん。入れてあげたよ。食べない。いらんの？違うのが欲しい。ホタテがいい。ホタテがいい。さっちゃん。ホタテ入れましょうか？はい。ホタテだったらいい？はい、ホタテ出すよ。